入社式が終わり、片付けをしていた時、入社式の残飯を8人分いただけませんか？突然新入社員の女性が俺に声をかけてきた。どうやら兄弟が多く、貧乏で食うに困る状況らしい。事情を聞いた俺は、その要望を受け入れ、特別にお土産として持たせることに。もし、ご家族の都合が良かったら、明日ここにおいでよ。おせっかいとは思いつつ、新人のために何かしたいと思ったんだよ。新入社員の皆様、この度は入社おめでとうございます。これから皆さんと共に働けることを大変嬉しく思っています。今日は会社の入社式。俺はこの会社の人事部で働いており、今日の入社式の進行を任されていた。それなりに大手の会社なので、新入社員の数も多い。会場の設営から式典の段取り、その後の会食など、準備にはかなりの労力を要したし、かなり大変な仕事ではあった。それでも、これから共に働く新入社員たちのためだ。多少の苦労は甘んじて受けるのが先輩としての責務だろう。では、以上で入社式を終了とします。この後はささやかではありますが、皆さんの入社を祝してパーティーを開催いたします。ぜひ、上司や先輩、そしてこれから共に働く同期たちと親交を深めていただけたらと思います。入社式を滞りなく終え、立食パーティーへ。アルコールはもちろん、オードブルなど食事も手配した。まあみんな話に夢中で毎年結構な残飯が出るのだけれど。とはいえ少ないと見栄えも悪いし、万が一足りないと問題だ。上司からも盛大に合成にと仰せ使っている。今年も人事部のみんなで持ち帰る感じかな。ほら、みんなもっと食べていつも通りの入社式、この時の俺はそう思っていた。まさかこの後、あんな出会いが待っているなんてこの時は思ってもみなかったんだ。なんとか終わった。まあ何の問題もなく終われてよかったよ。無事に入社式と歓迎パーティーを終え、俺たちは片付け作業に追われていた。ここは俺がやっとくから、みんな会社に戻って書類の手続き進めといてくれる？それ終わったら先に帰って大丈夫。あ、みんなよかったらオードブル持って帰って。手つかずのやつもあるし。じゃあみんなお疲れ、良い週末を。頑張ってくれた部下たちを先に返し、俺は一人で残って片付けを進めた。残り物が多いな。俺一人じゃこんなに食べきれないよ。部下たちがいくつか持っていったものの、まだ会場には大量の残飯。ほぼ未開封の状態のものも多く、とてつもなくもったいない状態だ。さて、どうしようかな。とりあえずゴミから片付けて。残飯の処理は後回しに、とりあえずゴミを処理し始めたその時。突然、背後から声をかけられたんだ。わあ。まさか人がいると思わなくて、俺は思わずすっとんきょうな声を上げてしまう。誰？すいません。私、新入社員の米子と申します。あ、新入社員の方。振り返って確認すると、そこには一人の小柄な女性が立っていた。リクルートスーツをビシッと着て髪の毛もぴっちり一つに結んでいる。俺が気づかなかっただけで、新入社員が一人会場に残っていたらしい。忘れ物か何かですかね？いや、そういうわけではなくて。じゃあ何か質問とかですかね？初出勤にあたって何かわからないこととか。どことなく不安げな所作の新入社員。何か困りごとがあるなら、人事部の人間として力にならなくては。そう思って話を振った俺だったが、予想外の返答に戸惑うこととなった。それ、もらえませんか？それ？その、余ったご飯。これ。女性が指さしたのは、残飯のオードブル。後でどうにかしようと、俺が一箇所に集めていたものだ。これを持って帰ってどうするの？もしかして食べ足りなかった？緊張してあまり食べられなかったのだろうか。
持ち帰って今日の夜食にでもするつもりなのか？でもついさっき食べたメニューをそんな立て続けに食べたいものだろうか。それが嫌で、部下たちもあまり積極的には持ち帰ってくれなかったわけだし。その、家族にお土産と言いますか？家族に？はい、弟と妹に。なるほど。まあ確かにこのオードブルは有名店のもので、味は格別にうまい。持ち帰れば喜んでもらえるのなら別に構わないのだけれど。じゃあ、1個持って帰る？家族は何人かな？これ1個で足りる？なるべく綺麗な状態のものを袋に入れて手渡そうとすると。できれば、8人分いただけませんか？女性は申し訳なさそうにそう言った。8人。予想外の人数に、俺は面食らった。ずいぶん大家族だね。はい、妹が4人に弟が3人で。すごいな。今時そんな大家族がいるとは驚いた。都内じゃ一人っ子や、なんなら子供のいない家庭も珍しくない。田舎にある俺の地元とかなら時々見かけるけど。その、家が貧乏で。私が長女で、下はまだ子供で。食べ盛りだし、いつもお腹空かせてるし。今日のご飯、美味しかったから食べさせてあげたくて。そっか。まだ若いのに、苦労をしてきたんだろう。これから新入社員として新しい生活が始まるのに、家族の心配をしているなんて。きっと心根の優しい子なんだろう。妹弟多いんだね。じゃあお土産いっぱい持ってかないとね。そう言って俺は残っていたオードブルを袋に入れて渡す。ありがとうございます。喜んでくれるといいね。一緒に暮らしてるの？いえ、春から一人暮らしで。じゃあ明日から休みだから帰省する感じか。そうです。荷物多いけど大丈夫？車とかあるの？8人分のオードブルは結構な量で、両手に袋をぶら下げて帰ることになる。移動距離によってはかなりかさばるだろう。結構遠くて。車はないので電車で。なんと彼女の実家はここから県2つまたいだところ。車で行っても3、4時間かかる道のりだ。電車で行くとなれば乗り換えは多く本数は少なく、何時間かかるか分かったもんじゃない。その荷物で電車は無理だよ。大丈夫です。明日お休みですし。いや、無理だって。話を聞いてしまった以上、このまま放置しておくのは気が引けた。それに、彼女の実家のあたりなら俺が送ってくよ、車で。その荷物で電車は大変でしょ。それに今から電車乗ってたら帰り何時になるかわかんないよ。それは、あんまり遅いとオードブル悪くなっちゃうし。どうせなら美味しい状況で食べてもらいたくない？いきなり実家まで車で送るなんて言われたら不審に思うのも無理はないだろう。俺としては親切心で言ってるつもりなんだが、俺が初対面のおっさんなことに変わりはないし、少しでも安心してもらえたらと思った俺は、社員が困ってる時、助けになるのが人事部の役目だよ。特に新入社員はどんどん先輩を頼るべきだよ。休み明けは初出勤なんだし、あんまり疲れたら困るでしょ？俺もついでに済ませたい用事があるし、遠慮しなくていいからさ。こうして俺は、初対面の新入社員のために深夜の高速ドライブに出発することになったんだ。本当にありがとうございます。いいの、気にしないで。俺、運転好きで苦にならないタイプだしさ。高速代とガソリン代を。いいから。俺も助かったんだよ。オードブルの処理に困ってたし、しかも片付けも手伝ってもらっちゃって。送っていただくんですから、当然です。ありがとね。あれから俺たちは二人で大急ぎで会場を片付け、一度各々の家に帰って荷造り。その後合流して出発した。
幸い高速道路も空いており、あまり遅くならずに着けそうだ。この距離を電車で行くのはしんどいでしょ。俺だったら寝過ごしちゃうや。私も一輝さんみたいに車があればいいんですけど。まあ、新卒でマイカーはなかなか難しいよね。彼女の名前は米子さんというらしい。うちの会社の営業部に配属された今年の新入社員。田舎から上京して初めての一人暮らし、毎日気を張っているようでかなり疲弊して見えた。小柄だが可愛らしい顔立ちをしていて、モテそうな今時の女の子って感じだ。一輝さん、本当に良かったんでしょうか？何が？遠くまで車出していただいてしまって。せっかくお休みなのに。あはは、いいのいいの。特に予定ないし。あれ？でもさっき済ませたい用事って。ああ、それは嫁子さんを送るついでって意味でさ。こっちまで来ることそうそうないから、いい機会かなって。私の地元、来たことがあるんですか？まあね。でも、最後に来たのは何年前かな。最近は休みの日も家でゴロゴロしてばかりだからさ。久しぶりでも、ナビなしで行けるくらいには道も覚えてるもんだな。なんてぼんやりと考えていた。嫁子さんと話しながら車を走らせるうちに、俺たちは目的地に到着した。本当にありがとうございました。気にしないで。ご家族によろしくね。はい。もしよかったらお茶でも。もう時間的に遅いしな。そうだ。俺はふと思い出して、ポケットから一枚の紙を取り出した。もし、嫁子さんとご家族の都合が良かったら、明日ここにおいでよ。これは？無理にとは言わないから、気が向いたらね。じゃあ、ゆっくり休んでね。おやすみ。おやすみなさい。それだけ言って、嫁子さんと別れ車を走らせる。今度は俺の目的地へ。着いた。みんな元気にしてるかな。車を止め、慣れ親しんだ家の戸を開く。ただいま。ここは俺の実家。まさか嫁子さんと同居だったとは、最初に聞いた時は驚いたものだ。送るついでに久々に実家に顔を出すことにしたんだ。相変わらず忙しい店だな。翌日、俺は朝からエプロンを着せられて店の手伝いをさせられていた。久々に帰ってきたんだ。手伝ってくれてもいいだろ？まったく、正月もお盆も帰らないんだから。ごめんって。今回はまたどういう風の吹き回しだい？突然夜に今から帰るなんて連絡してきて。いやたまたまこっちに来る用事があったからさ。たまには帰ろうかななんて。突然帰ってきた俺に、両親は驚きつつも喜んでくれたようだ。やたらとこき使ってくるのも照れ隠しというか愛情の裏返しなんだろう。そう思うとまんざらでもなくて、久々に店に立っている。学生時代はよくこうして手伝いをしていたっけ？それにしても、相変わらず大盛りだな。そりゃそうさ、これがうちの名物なんだから。俺の実家は地元じゃ有名な中華飯店。それも、どのメニューもとんでもなく量が多いデカ盛りで有名なんだ。チャーハンは富士山みたいに高くそびえているし、ラーメンは片手じゃとても持てたもんじゃない。軽く手伝っただけで、すでに腕がパンパンである。こんな重いもんを常に配膳する母親も、鍋を振り続ける父親も正気とは思えない。俺だったら1週間もしないうちに腰をやってしまうだろう。あんたいつ帰るんだい？今日の夜か明日かな。まだ見て明後日仕事だろ？だから遅くとも明日には帰らないと。もしかしたら送ってくかもしれないし。送る？誰を？いや、まだ未確定でさ。お客さんだ、いらっしゃいませ。そう言って出迎えに行った店の入り口で、俺は見知った顔と出会う。嫁子さん。昨日はありがとうございました。昨日言われた通り家族で来たんですが。
そういう嫁子さんの後ろには子供たちがずらり。男の子が3人、女の子が4人、どうやら昨日話したテーマイたちだろう。大きい子でも中学生くらい、一番小さい子はまだ未就学児のようだった。一致さんのお家、中華屋さんだったんですね。まあ俺の両親の店だけどね。今日は宿代代わりに手伝いしてんだ。ご飯、食べてってよ。いえ。今日は昨日のお礼に挨拶に来ただけで。そんな嫁子さんの言葉を聞いて、後ろにいた子供たちが、おじさん、ありがとう。昨日のご飯、すごい美味しかった。お腹いっぱいになったよ。ありがとう。と、口々にお礼を言ってくれた。昨日は本当にありがとうございました。この子たちもすごい喜んで、直接お礼言って聞かなくて。俺の方こそ助かったから、気にしなくていいんだよ。せっかく来てくれたんだし、うちの料理も食べてみてよ。俺が言うのもなんだけど、結構うまいんだぜ。いや、そんな。それに、8人分払えるだけのお金もなくて。嫁子さんが慌てて帰ろうとしたその時。あらあら、一致の知り合い？店の奥から母親がやってきて話しかけてくれた。はじめまして。一致さんと同じ会社に入社しました、嫁子と申します。地元が同じらしくってさ、せっかくだから店に来てもらったんだ。あらあらあら。そんな偶然ってあるのね。ほら、上がって上がって。でも、一致の後輩ちゃんならお代は結構よ。サービスするわ。一致がただ働きすれば人件費浮くし、お釣りが来るわよ。元からただ働きの予定だったくせに。バレた？まったく。ほら、みんな遠慮せず上がって。こうして、俺は嫁子さんとそのテーマイたちを店へと招待することにしたんだ。すごい。これ全部食べていいの？目の前に置かれたデカ盛り料理に子供たちは目を輝かせている。遠慮せず食べてちょうだい。おかわりもあるからね。やったありがとうございます。すいません。昨日もお世話になったのに、今日も食事を。いいの、元から利益度外視のデカ盛り店なんだから。子供たちのご飯くらい、なんてことないよ。そうよ。赤字のメニューとかもあるくらいなんだから。あたしら夫婦の道楽みたいなもんよ。だから気にしないでいいの。うちの両親はこの店以外にもアパートや駐車場など手広く経営している。この店自体はほぼ毎月赤字状態からだが、好きでやっているので問題ないらしい。だからいつでも好きな時に食べにおいで。お姉ちゃんがお仕事で離れてる間とか、ご飯用意するの大変でしょ？ねえ、お父さん。ああ、好きな時に来なさい。そんな。そこまで甘えてしまうわけには。うちの両親の提案に、嫁子さんはあたふたしていた。いいんだよ遠慮しなくて。俺の友達とかもしょっちゅう無料で食べに来てるし。そうよ。子供は気にしなくていいの。でも、じゃあ、どうしても納得できないなら、今度嫁子さんが帰省した時にお客さんで来てちょうだい。もちろん、お給料ちゃんと出て生活が安定してからでね。だからお仕事頑張ってね。一致をよろしくな。ありがとう、ございます。嫁子さんは泣きそうな顔して何度もうちの両親に頭を下げていた。さて、そろそろ帰らないとな。嫁子さん、帰りも乗ってくでしょ？いいんでしょうか？一人も二人も金額変わらないし、嫌じゃなければ乗っていきなよ。こうして、俺は嫁子さんをまた車に乗せて、来た道を戻ることになった。お姉ちゃん、仕事頑張ってね。またすぐ帰ってきてね。頑張れー。あんたも頻繁に帰ってきなさいよ。体に気をつけてな。みんなに見送られ車に乗り込んだ俺たち。嫁子さんの目が潤んでいたのは多分気のせいではなかった。本当にありがとうございました。いいえ、むしろうちの両親騒がしくてごめんね。でも、もしよかったらまた遊びに行ってやって。きっと喜ぶ。帰りの車の中で、
俺と嫁子さんは色々と話をした。雪に比べるとだいぶ打ち解けられたように感じる。だから俺はずっと気になっていた話を切り出したんだ。嫁子さんがいない間、弟くんたちだけで暮らしてるの？俺が会ったのは7人の子供たちのみ。嫁子さんのご両親や、保護者らしき相手とは会っていない。嫁子さんが実家を出て働くとなると、あの子たちの世話は誰がするのだろう。普段なら母がいるんですが、今は入院してまして。入院。話を聞くと、嫁子さんの父親は数年前に他界。母親が女で一つで子供たちを育ててきたのだという。嫁子さんは大学に通いつつ、アルバイトをして家計を支えていたらしいが、母親がついに体調を崩してしまう。だからなるべく多く仕送りしたいんです。帰省するのにもお金かかるし、なるべくしないようにと思ってるんですが。でも、弟たちだけにしておくのは不安で。そうだったんだ。だからこそ、別れ際に泣きそうな顔をしていたんだろう。言ってくれればよかったのに。食事の世話とか、うちの両親が手伝うよ。そこまでしていただくのは、すでに色々していただいて、申し訳なさすぎるのに。きっと今までも家族で支え合って頑張ってきたのだろう。そのせいで他人に甘えることが苦手になってしまっているらしい。そんなに気に病むことないんだけどな。助けにはなってあげたいが、本人気に病むのは避けたいし。あ、そうだ。じゃあさ、俺の帰省のタイミングで一緒に帰ればいいじゃん。それなら交通費も浮くし、弟くんたちも安心じゃない？いやー、ずっと帰らなかったら母親に怒られてさ。これからは月に何回かは帰ろうと思ってるんだよね。その時に一緒に行こうよ。いいんですか？俺が帰るついでなら、別に気にすることないでしょ？俺としても高速運転中に話し相手がいると、眠気防止になってありがたいし。どうかな？ぜひお願いします。よし、じゃあ決まりだね。こうして、俺と嫁子さんは毎月一緒に帰省することを約束した。俺としては半年に一度くらいでいい気もするが、嫁子さんのためなら毎週末だって構わない。そんな風に思ってしまうほどに、俺は嫁子さんのことを気にかけてしまっていたんだ。いやー、新メニューでかすぎたね。さすがに食べきれませんでした。俺らが残した分も食べるなんて、弟くん将来有望だな。もう身長抜かれそうですもん私。ありゃあビッグな男になるよ。嫁子さんと一緒に帰省するようになって数ヶ月が経った頃、俺たちはすっかり友達みたいに打ち解けていた。うちの両親含め、家族ぐるみでのお付き合いになっていた。次帰るとき花火買って帰ろうよ。暑くなってきたし、みんな喜ぶでしょ。わあ、絶対喜びます。断言しとく、一番テンション上げるのうちの母親だよ。あはは、お母さん好きそう。その頃には嫁子さんのお母さんも退院かな？はい、順調なら来週退院って聞いてます。おう、じゃあ俺はじめましてだな。リッチさんに早く会いたいって言ってました。なんか緊張してきちゃう。入院先の病院は感染症対策で家族以外のお見舞いはできない。だから俺はまだ会ったことがなかった。なんだか改めて会うとなると緊張してしまいそうだ。そう思うのは、俺が嫁子さんに好意を抱いてしまっているから。ただの会社の先輩後輩のつもりだったが、こうして一緒に過ごすうちに、だんだんと思いを自覚。今では、無視できないくらいに嫁子さんへの恋心が大きくなっている。楽しみですね、花火。そうだね。無邪気に笑いかける嫁子さんを見ると罪悪感で胸が痛む。彼女はただ、会社の先輩として俺に懐いてくれているだけだ。そもそも年だってかなり離れているし、俺なんて恋愛対象外だろうに。こんな風に思っていることがバレたら、もう助手席には乗ってくれないかもしれない。
だからこそ、この気持ちに気づかれてはいけないんだ。そう思っていたのに、まさかあんなことになろうとは。事件が起きたのは、その数日後。一致さん、今日の退勤お時間いいですか？昼休憩中に嫁子さんから LINE が来た。改まってどうしたのだろう。帰省の日程はこの前決めたし、特に思い至る節がない。同じ会社とはいえど、部署が違うので日中はなかなか顔を合わせる機会もない。ひとまず了解と返信し、退勤後に嫁子さんと合流。すいません、いきなり誘ってしまって。全然大丈夫だよ。それより、何かあったの？待ち合わせ場所に現れた嫁子さんは、明らかに様子がおかしかった。いつものような元気さがなく、表情が暗くどんよりとしている。よく見ると目も赤いし、明らかに何か思い詰めた顔だ。一致さん。私、どうしたらいいかわかんなくて。俺の問いかけに、嫁子さんは突然泣き出してしまったのだ。どうしたの？母が、お母さんが、退院延期になるって。症状がまた悪化して、もう一回手術になるって。マジか。どうも嫁子さんの母親の容体が悪いらしく、待ち望んでいた退院は延期。それどころかまた手術になるらしく、本人の体力や免疫力が試される状況。場合によってはさらなる病状の悪化という可能性も否定できない。それを理解しているからこそ、嫁子さんは不安でいっぱいなんだ。入院中の今だって、テイマイたちだけでの生活は不安でいっぱいだ。だからこそ、嫁子さんは頻繁に帰省しているし、俺も両親に頼んで時々様子を見てもらっている。それができているのは、入院中という期間限定の出来事だから。もしこれがずっと続くなんてことになったら、場合によっては嫁子さんは仕事を辞めて地元に帰るなんて可能性も。私、帰った方がいいんでしょうか？このまま、テイマイを放ってはおけない。もし、母さんにもしものことがあったら、私。嫁子さんはうちの会社に入るのを昔から夢見ていたらしい。ようやく叶えた夢を、家族のために手放す。そんな辛い選択肢を選ぶなんて、一体どれほど。それでも、優しい嫁子さんには、家族を見捨てることなんてできないんだ。そう思うと、愛しさが溢れてくる。嫁子さんが全部背負い込むことないんだよ。まだどうなるかわからないし、焦って決めなくていい。もし、困ったら俺たちがついてるから、だから、長女だからって、何もかも諦めないで。君がテイマイを守りたいのと同じように、俺だって君を守りたいんだ。思わず、自分の気持ちが溢れ出してくる。俺のこと、もっと頼ってよ。嫁子さんが仕事で忙しくて家族の様子を見に行けないって言うなら、俺が代わりに行くこともできる。うちの両親だって、嫁子さんたちのこと、実の子供みたいに大切に思ってるんだ。何かあったら頼ればいいし、甘えればいい。一致さん。どうして、私たちにそこまで。決まってるだろ、俺は君のことが、言いかけて、俺はようやく正気に戻る。今、俺はなんて言いかけた。君のことが好きだから？そんなこと言っていいはずがない。俺は職場の先輩で、嫁子さんからしたらただのおっさんで、恋愛感情があるなんて知られたら、嫌がられるに決まってる。どうやってごまかそう、後輩として大切？妹みたいな存在？なんて話そうか頭を悩ませていると、突然嫁子さんが、好きです。消え入りそうな声で、つぶやくようにそう言った。てっきり俺は、自分の言いかけた言葉を当てられたのかと思いうろたえた。好きっていうのは、私、一致さんが好きです。俺のことが、そうだよ、ね。ようやく嫁子さんの言葉を正確に理解した俺。にわかには信じられないその言葉に、体温が一気に上昇するのが分かった。俺を、
嫁子さんが、はい、一致さんが好きです。なんで急に。さっき、一致さんが言いかけた言葉が、もしかしたら好きってことかなって。バレてた。もしそうならよう思い出し、賞賛あるのかなって。すいません、今言うことじゃなかったですよね。いや、そんなことないよ。嬉しいし、大事なことだから。俺はこの気を逃すまいと、自分の思いをぶつけることにした。俺、嫁子さんが好きだ。家族思いで、頑張り屋で、明るくて優しい嫁子さんのことが好きだ。すぐ一人で背負い込もうとする嫁子さんのこと、俺が守ってあげたいって思ってる。俺なんてモテないし、おじさんだし。嫁子さんには不釣り合いかなって思ったりもしたけどさ。でも、嫁子さんのことを思う気持ちは、誰にも負けないよ。一致さん。だから、俺にも背負わせてほしいんだ。弟くんや妹ちゃんたちのこと、お母さんのこと。俺も一緒に支えるから、だから、俺と、お付き合いしてもらえませんか？そんな俺の告白に、嫁子さんは、ありがとう、ございます。私も、一致さんとずっと一緒にいたい。一致さんのことが好きです。と、涙を流しながら受け入れてくれたんだ。お兄ちゃん、早く。ママ、すごく楽しみにしてるんだよ。わぁ、緊張してきた。そんなに身構えなくて大丈夫ですよ。そうは言ってもな。ただでさえ結婚の挨拶なんて緊張するのに。これが初対面なんて、緊張しないの無理だよ。俺と嫁子さんが付き合ってから半年ほど経った今日。ついに嫁子さんの母親が退院の日を迎えた。嫁子さんとはすでにプロポーズを済ませており、挨拶が済んだら籍を入れることになっている。今日まで、嫁子さんと俺、そして俺の両親で力を合わせ、嫁子さんのテーマへの世話をしてきた。これからも退院したお母さんのサポートなど忙しい日々が待っていることだろう。それでも、愛する人とその家族のためなら、どんな労力も厭わない。そう思えるくらい、俺は嫁子さんを愛しているんだ。二人でお母さんのこと、支えていこうね。ありがとう。愛する人の笑顔を守るため、俺は今日も生きていくんだ。そう思えることが、何よりの幸せだと実感した。初対面でこんなに優しくしてもらったら惚れちゃうよな。嫁子の母ちゃんも嬉しいだろうな。入社式の残飯を欲しがった新入社員におせっかいを焼いた結果慣れ初めた一致。皆さんのパートナーとの慣れ初めは一体どんな感じでしたか？皆さんのエピソード、ぜひコメント欄で教えてください。ご視聴ありがとうございました。もし、この動画を見て少しでもほっこりした方はグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。